めっちゃすっげねー。皆さんこんにちは。私たちは坂井選手ご当地アイドルくるみです。せーの、くるみの笑顔で世界をくるみます。イエーイ。それでは自己紹介します。はい、今日も一日スマイリーナー。リーナのお姉ちゃん、高校3年生17歳のリーナです。よろしくお願いします。イエーイ。はい、元気いっぱいやれるレオ。今日もレオの元気を皆さんにプレゼントします。中学3年生15歳のレオです。よろしくお願いします。イエーイ。はい、夜空に輝くのはズッキー。このように丸い笑顔と大きな心で皆さんを照らします。中学2年生13歳の月野です。よろしくお願いします。イエーイ。はい、本日はこの3人でラジオを開催いたします。よろしくお願いします。お願いします。ですね、この時間帯、はい、いつもはね違う方の、はい、演歌歌手さんの歌を流しているということなんですけど、私たちが今日この時間担当させていただくことになりました。はい、30分間やってもいつもお届けしてる火曜木曜はそういう時間なんですけど、この後2時からちょっとずれてお届けしますんで、はい、はい、この30分はくるみの皆さんどうぞよろしくお願いいたします。お願いします。緊張します。初めてです。初めて。チーがおらんっていうところでちょっと緊張してる。リナちゃんに託されてるんです。いやいや、お姉ちゃんですからね。それでは早速1つ目のコーナーいっちゃいますか。いっちゃいます。はい、くるみの世界選手実はこんなとこあるよねコーナー。イエーイ。これはですね、私たちくるみが坂井選手のあまり知られていないいいところを教えるコーナーです。はい、ということで何かありますか。なんかありますか、実はみたいなところ。え、実はかわからないんですけど、浜野明治やの、うん、あ、まりなちゃんが行きました。この前そう、浜野明治やの何やるか知ってる。なんか業務用から家庭用までツッキーが難しい言葉使ってる。全部あるってありますね。全部あります。全部ある。触った？触ってない。行ってない。リナちゃんや。そう、リナが行ってきたんですけど、刃物ミュージアムは本当になんかちっちゃい刃物から大きな刃物まであってね、この前なんかクジラの刃物みたいなのが、クジラ、クジラ切るんですか。クジラをなんかこうほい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 さばくみたいなやつをなんかたまたまおっちゃんが持ってきてて、それをこう持たせてもらって、なんかあんた持ってみるかとか言われて。え、どういうことですか、クジラの刃物。え、切ったんですか、クジラ。クジラを切るような刃物ってことですか。そういうことです。はい、私にはクジラを切るようになってきて、いつか切りましょうね。無理です、無理です。そう、そんな、またね、皆さんぜひ行ってみてください。堺のね、名物の一つでもありますもんね。そうなんですよ、刃物あまり知られてないんですかね。あ、でも、でも刃物が堺の名物、名物有名な刃物っていうのは知られてるかもしれへんけど、刃物ミュージアムっていうのはリオこの前知ったところやから、おー、実はやな、実はやな。そうです。はい、はい、他レオある。何かしょうもなさそうだな、レオちゃん。そんなこと違う。実はほんまに実はなんですけど、あの、つくの駅あるじゃないですか、 JR 阪和線の。あ、つくの駅から105メートル離れたところにめっちゃ美味しい唐揚げ屋さんがあるんです。ちょっと唐揚げ、それなんか口変わってない。え、でも実はじゃないですか。実はやけど唐揚げ、多分チェーン店じゃないです。つくのにしかないと思います。105メートルですよ、しかも駅からめっちゃ近くないですか。105メートル行きました。めっちゃ超美味しいです。長い本当に美味しいんです。行ってください。はい、何味とかあるの。唐揚げとかさ、ほら醤油味とかさ、塩味とかあるやん。いや、唐揚げです。だから唐揚げ弁当とか唐揚げ何グラムとかだと、どこの、どこの部分とか。あ、え、唐揚げって物だけじゃない。え、そうなんですか。そりゃ思わないですか。やめとき、ま、皆さん行ってみて。お店の名前言うの忘れてたんですけど、宝屋さんです。宝屋さん、宝屋さんです。わかるわかる、みんなわかる。宝屋さんさんみたいな感じにはならん。え、誰も思ってない。宝
さんですね。はい、筑波駅から105メートルのところにあります。しっかりみんなメモメモしました。メモメモしました。しといてくださいね。言ってみてください。言ってみてください。メモメモしてくださいね。他ありますか。他は、はい、あります。何なん自分で。なんでじゃ聞いた。でなんかあるかなと思って、あでも自分あったわと思って、うん、もういいよ。はい、どうぞ言ってくださいね。はい、一回ブログにも書いたことあるんですけど、はい、高級庵さんです。びっくりした。見ました。私のブログ、はい、見た。見てない。見たね。めっちゃ美味しそうでしたでしょ。桃、うん、のかき氷、めっちゃ美味しそうやった。桃のかき氷でしょ。マンゴーがいい。ないです。今も食べたいなと思って。桃のかき氷やろ。めっちゃお庭が綺麗です。あのこうお店あるんですよ、こう行ってこう行ったらガチャってするとこあるんですよ。こう行ってこう行っても言えないからやん。あんなこれさ、リアたちさ今さ一緒におるから分かるけどさ、ラジオやからさ通じてない多分。レオの座ってた席から見て分かる。分かるやん。そうか、こう店のカウンターの、カウンターっていうか入り口のいっちゃん手前の奥です。はい、皆さんじゃあそこに行ったとしたらカウンターのいっちゃんを違います。あ、違う。入って受付みたいなのあるんですよ、うん、入っていっちゃん手前のいっちゃん奥です、うん、はい、皆さんメモです、はい、みんなメモです。私の座った席はいっちゃん手前のいっちゃん奥。はい、それでそこから何が見えるか。はい、ここでなんかお庭に出れるところがあって、お庭に出たんですよ。はい、すごかったです。ざっくりじゃあ、あれです。あの千利休さんあるじゃないですか。堺出身の千利休さんの茶室を再現したところがあるんです。へー、すごくないですか。え、それお庭にあるの。お庭にあるんです。わお。ほんでお庭の外はなんか古墳があってあるんです。古墳って大蔵古墳じゃなくて大蔵古墳じゃなくてではないです。もう一個隣にある古墳です。もう一個隣にある古墳。はい、ちっちゃめの。行ってみてください。あれ線古墳の隣にある古墳ですか。違いますね。場所は横にある古墳がさ、どうやったらさ高級庵さんのところにあるの。そんなん言われても。場所の説明しますから、ちょっと。はい、堺東の駅から365メートル離れたところです。365メートル。1年と一緒です。1年367日でしょ。だから300駅から365メートル歩いたら高級庵さんがあるんで、行ってみてくださいね。ぜひ皆さん行ってみて、行ってみてください。これ皆さんメモじゃない。メモな。今レオちゃんファンの方に言ってますね。はい、メモメモしましたか。メモメモしました。しました。完璧です、ね、これ3つ紹介したんですけど、行ってください、ね、まず1個目刃物ミュージアムさんでしょ。1個目、唐揚げ屋さん。唐揚げ屋さん、宝屋さん、宝屋さんですね。で3つ目が高級庵さん。高級庵さん、皆さんぜひメモメモしてみてください。メモメモしてくださいね。お願いします。はい、2個目行きますか。もう2個目ちょっと早いです。早、はいですね。最後2個目行っちゃいましょうか。もうちょっと2個目テンション上げません。テンション上げよう。これが一番楽しみなんですか。そうなんです。じゃあ行きましょうか。はい、2個目メンバーのこんなとこ笑っちゃいますコーナー。イエーイ。めっちゃくだった今。もう一回やりましょう。ごめんなさい、やめました。もう一回やらせてください。はい、はい、テイク2。はい、メンバーのこんなとこ笑っちゃいますコーナー。イエーイ。早速言いたいです。コーナーの説明をですね。このコーナーはメンバーの裏話を笑っちゃいますコーナーです。です。はい、イエイイエイイエイ。これはね、ステージ上のメンバーとはまたちょっと違った違いもね。でもくるみあんまりないんですよね。そうなんか、そうステージとあんまり変わらん、回らないステージの方に似てるから、モカがもわちゃわちゃしてちーちゃんが歌ってりなちゃんは常なんかいじってますね。何をメンバーの髪の毛です、ね、あ、違う、 あれはなんかりながなんかさ、ほら自分の用意してるやん。じゃあ、この隣にいる子が、りなちゃん、それ
でも今日そういうのもいいでしょ、見ながら、そういう感じのことを、そうですね、そう、バラしちゃいます。イエイイエイ。なんか、何からいく？いっぱいあるね。え、いいですか？じゃあ、レオちゃんなんですけど、早口なんですよ。お、そんなに早口じゃないと思うんですよ。なんかでも最近ちょっと出てきてるのか分からない。そんなに、もうちょっと、なんか、ニュースとかあったら最近ちょっとゆっくりになってきたんですよ。でも最初の頃は最初の頃はめっちゃ緊張して、はい、行けばリルリルみたいな感じでした。だから言いながらでも意識も楽屋って方がえぐいです。何なんかも何言ってるか分からなくないですか。ルルルルだから何々です勢いが一息で行きますよね。ツッキーの言葉をもう聞くときはツッキーの口を真剣に見ないと。でも最近マスクしてますよ。だからね、よく聞き取れないことの方が多いです。でも眠たくなったらゆっくりになる。そうかな。あんまり出会ったことないですね。なんかでもほんまに早口のメンバー多いかもな。うちーちゃんもモカモカモカも早口。じゃあモカが通じ悪いから余計早口じゃない。モカも、まあ、早口じゃ早口やろ。遅いのってアーミンだけですよね、うん、アーミンとお話ししてたら眠たくなりますね。もうトントントンってなる。右から左へ抜けていきますね。それ聞いてないで入ってこらんの。人のお話聞かないですもんね。さっきもなんか本当にも怒りました。私さっきもそうやな。3回ぐらい同じことメンバーが聞いた後にツッキーが同じことを聞いてくるで、人の話聞いてないんですって言ってたやんな。私人の話聞かないんです。最近よく言われるんですよ。だから聞いてないかなって自覚はしないんですよ。でも自覚してないの。でも言ってたじゃないですか。最近友達に言われるからそうなんかなって思う。聞いてくださいね。はい、はい、いきます。大切ですよ、はい、人の話聞くこと。はい、さっき楽屋でめっちゃ盛り上がった話してますか。楽屋で盛り上がったっていうか、ただ単にリナとチーがなんかもうショックを受けたっていう話やん。でもどうするの。それはそっち言ってください。なんか最近まあ、ちょこちょこ感じてはいたんですけど、二人でメンバー内でもお話ししてたら、なんか年の差を感じるんですよね。若いピチピチの中3ですから。私まだ中2ですから。そうやな、4歳ぐらい違う。話すの4歳なんか違うんですよね、言葉とかが。私そうか、じゃんけんの仕方とか。じゃんけんじゃないよ。バーリコーリコーです。皆さん何て言いますか。先生に言うときになんか悪い子悪い子みたいな。先生に言うたろうが若い組です。リナちゃんはどうですか。リナちゃんはちょっと年上はいいやや子やや先生に言うたろうが。どっちも口首首やっぱりリナちゃんの味方が悪い子悪い子悪い子ですよね。いいややこやや誰もうなずかないですよね。でもこうやレオちゃんですよ。レオちゃんの悪い子悪い子やった。いいあやこやですよね。いいあやこやですよね。悪い子悪い子です。あ、わかります。じゃあ中学生組は悪い子ですよね。そうやな。だから高校生から上が高校生から上がいややこやね。やっぱり若いですよ。その当時の流行りとかありますもん、やっぱり。ただそれはもうどうしようもできませんよね。そうですね。それか研究するか。どうやってですか。あ、それか私たち教えますか。いや、だってさ、最近出さないよ。話とかプリキュアってさ、リナラの時は2人のプリキュアで止まってんの。え、でも私もそれずっと言ってましたよ。ほのかちゃんとあぎさんちゃんですよね。そうです。え、でも途中で5人に変わりました。途中で5人に変わりました。最後まで2人やった。
中でレオが
ちょっと一番最初に出たんですよ。で、パッて起きたら、モカとツッキーしか寝てなくって、ちょっと起きてなくって、で、ツッキーが出て、レオとモカで喋って、みんなの寝顔を撮っていたんですよ。でも、モカの寝顔だけないから、モカちょっと寝てくれって言って、で、パシャって撮ったんです。そのさ、寝顔さ、後から全員に見られて、これ見てくださいよ。寝顔ですよ、とか言って。私たちの1周年記念ワンマンライブが決定しました。イエーイ。
リードさんです。まだ時間の差も決まってないんで、はい、11月22日は丸1日開けてもらえたら嬉しいです。はい、お願いします。はい、他にもまだまだね、イベント決まってます、はい、でブログとツイッターやってるので、せーの、しますか、せーの、せーの、CULUMI ぐるみで検索していただけたら出てくるので、はい、ぜひ見てください。お願いします。お願いします。まあ、とりあえずね、今からの2時からこの後ライブをさせていただきます。今ラジオを聴いてくださっている方は2時はもしかしたら間に合わないかもっていう方がいらっしゃるかもしれないので、ぜひにここにね、酒井さんの前に来ていただけたらなと思います。待ってます。どうでしたか、どうでしたか、私たちのこの番組初ラジオこっち見て、待て待て、急に入るの俺、こっち見てたけど、どうでしたか、長かったです、ちょっと反省します。反省会ね、あのお客さんがちょっと見てたんちゃうかなって心配してたんやけど、大丈夫ごめんなさい自分たちでもちょっと実感してたよね。これからちょっと話に落ち作らないと。そうですね。あ、その前お会いする、無理無理って言われてるもう頑張りますよ、頑張りますよ、まあ、あのそれでも聞いてくれてる温かい皆さんのおかげでなってくれるのもんやけどな。ありがとうございます。すいません、本当に。あ、これはどう、はい、どうぞ、何分ずつか、おー30分ぐらいですね。乗りは乗りは、その次やったら真似てくださった皆さんに聞いてあげたい。皆さん頑張って、はい、ありがとうございました。